本当に自分が立って許される場所なのかなみたいな、なんだろう、やっぱり後から入ってきたメンバーなので、なんか自分たち、自分の力だけで立ったものでもないし、なんだろう、己の身の丈に合ってるのかなってすごい不安だったんですけど、なんかそれを思ったままになんか伝えたら、ファンの方が、でも僕は、私はあやめちゃんを武道館のステージの上に見に行くよって言ってくれて、そこからなんか、あ、自分のことだって思っていいんだ、自分が武道館に立つって思っていいんだって思って、そこからはもうがむしゃらに頑張ってますそうですね、でもなんだろう、ちゃん結構今までこうフォーメーションみんなで作ってつなぎを確認して、でよし、じゃああとは本番までに自分でそれぞれ確認してきてくださいって今までは結構ずっと何年もやってきてたんですけど、こう本格的に一曲一曲ちゃんとみんなで一回踊って、ここが違う、ここ先生こう言ってたかもとか言って、みんなで一個ずつ揃えてメモして、で揃えてから後に何回かやらせていただいたライブとかでも、なんかみんなであそこ直したところをもう一回思い出して、注意して、あの曲はこういう風にしてメリハリつけてとか、みんなで本番前に言ったり、なんかすごい全員が全員同じだけの意識の高さを持って今ライブというかパフォーマンスに取り組めているのが本当に変わったなって思うし、実際それがパフォーマンスにも現れてるなって思います、うん、楽しいです。なんか文化祭前のあの居残りしてやらなきゃ終わらないよみたいな放課後のあの楽しい時間みたいな気持ちで今やってます。で多分自分の人生の中で一番局所的に頑張ってます、うん、そうですね、あのすごいコロナ禍に入って突然発声障害になってしまって、歌が歌えない、なんか声が出ないし、だんだん話し声とかもうまく喋れないようになっちゃって、でなんか二次コンが本当に心から好きがゆえに、自分が歌おうとするとすごい声が裏返ったり飛んだりちっちゃくなっちゃったりとかするから、なんか二次コンの足を引っ張っちゃってるんじゃないかって思う、どうしても思ってしまって、でなんか何回もそんな感じでうわーってなっちゃって、メンバーはすごい全然そんなことないよみたいな、メンバーの一人だし足引っ張って泣かないよとか休んでいいんだよとかすごい言ってくれたんですけど、やっぱなんだろう、私がいることで二次コンのパフォーマンスを落としてしまうんだったら、それはすごいなんかダメだなって思って、なんかステージに立つ資格ないなって自分で思っちゃって、もう心が折れてしまいやめようかなって思って、で本当に真剣に喪、ね、服さんにも相談したりしていたんですけど、実際じゃあメンバーにそのことを伝えますってなった前日に、いやちょっと待てよと、でも二次婚がこんなに好きなのに二次婚を手放していいのかって思って、そこで一回考え、もうちょっと考えてみますって言って、一旦メンバーには言わなかったんですけど、そこからやっぱ今までこうやってみんなでこんな意識高く持って活動に取り組んで、ボイトレとかトークレッスンとかダンスレッスンとか本当にいろんなことをやって、自分自身もすごいそのおかげで結構発声障害の症状とかもどんどん良くなってきて、なんかあの時やめないって言ってよかったなって思うし、なんか本当に歌えない、どうしよう、ごめんなさい、なんか私が歌うたびにみんながだーちゃん今日声出るかなみたいな心配をかけさせてしまうのが本当に嫌だなって思ってたけど、でもなんか私がたまに調子よく歌えた時とかに、緑のサイリウム岡田推しの人がなんか私が歌えた後にうんうんってうなずきながらサイリウム振ってる姿を見たとか、なんかライブの後の感想とかのツイッターでお見かけして、あ本当になんか
今の私、あんまり万全な状態じゃない私を応援してくれてる人がいるって本当にすごいことだし、なんかその人たちにもっとすごくなった自分を見せたいって純粋に思って、なのでやめなくてよかったなって今思ってます。結構先輩後輩とかやっぱり二次婚は上下関係もあって、やっぱ赤組初期メンバーの人たちがやっぱ先輩だなって思いは未だにずっとあるんですけど、なんか今こうしてたくさん新メンバーの子たちも入ってきてくれて、一緒にやって今真剣にいろいろと取り組んでいるうちに、なんか本当に何だろう、めちゃくちゃ二次婚というそのもの全体がすごい本当に大好きで、なんかいつもどんなメンバーの状態でも思うんですけど、本当に二次婚最高だなって思うので、なんかなんか世界の中心で虹を叫んだサマーとかの歌詞にも本当にあるんですけど、なんだろう、青春の続きをこれから一緒に書き足していこうみたいな、あの曲の歌詞の気持ちに今すごくなってます。発声障害になる前の自分はあんまり逆に多分アイドルとしてのプロの自覚みたいなものが本当の意味であったかって思うと、多分そうでもなかったなと思って、で発声障害になってからの自分は結構楽しみたいのに仕事が苦しくて仕方ないみたいな、ライブが辛いみたいな、歌えないって思っていたけれど、なんかすごい今いろんな過渡期を迎えて調子も少しずつ良くなってきて、なんだろう、これから先武道館より、あとは本当にアイドル人生を本当に一つ一つ全部のこと、全てを全部楽しいって思って本気で楽しんでいける、楽しんで生きるということを、なんだろう、すごい生まれたての赤ちゃんの目標みたいなんですけど、人生楽しく生きていきたいなって今思ってます。後悔したくないです。そうですね恥ずかしくなっちゃう。なんだろう、でもみんながいなかったら、応援してくれてるみんな、今ここに来てくれてるみんながいなかったら本当に私は今ここにいないので、確実に。そうだから、みんながいてくれたおかげで岡田彩芽がいます。本当にありがとう、これからもよろしくお願いします。濃いですね、なんかなんだろう、結構メンバーにはダイヤメに似てるよねみたいな感じで、いや、みんな嬉しいのかな、それ本当に結構似てるらしいです。嬉しい、あーでも情熱があるかも、確かに情熱があったり文才があったり、なんか才能がすごい方が多いですね。そしてなんか結構私への愛も熱くてとても嬉しいし、なんかアイドルとして本当に見てもらってるんだなって思えるからこそ、アイドル頑張りたいな、頑張ろうって思えるので、なんだろう、エンジンになってます。ありがとうございます。好きなこと、絵を描くとか踊るとか表情とか表現とか、そういったことが全てお仕事としてやっていいんだっていうのが、あんまり普通に生きてたらできないことなので、好きなことを仕事にできる、好きなことをしてみんながさらにそれで喜んでくれるっていう関係がなかなか手に入らない場所をもらえたなと思って、好きなことをやれることです